はい、こちらね、カプセルラバーマスコットのこちらのバージョンね。これも人気あり、あ、ごめんなさい。これもね、ものすごい人気ありますよね。まあ、ラバーマスコットって言ったら、2016年以降はほとんどがね、もう、おそ松さんからもういろんなバージョンのね、やつが売れて売れて人気あるんですけど、これもね、ごめんなさい、ピン立てないですね。これもね、ガチャガチャの中のね、タンクが空になるのが早いです。で、こちらの方がね、ちょっと待ってくださいね。はい、ラインナップの方がこうなってますね。一人がね、三日月香里奈さん。次がね、片倉ソフィア。でね、マココ。ごめんなさい、もうちょっとこうの方がいいかな。で、東本圭ね。これね、ミナセリノね。で、こちらが、ハテナ、ハテナ、ハテナ。じゃなく、シークレットでしょうね。1,2,3,4,5,6 なんで、そうですね。これ、全6種なんで、今のハテナを入れて、で、私の出たやつが、これなんですけどね。こちらです。裏にちゃんと書かれてますね、今回のやつは。で、出たやつが、これ。こちらは、あ、シークレットじゃないですね。この三日月カリナの、アキレスのやつですね。これが出ました。これもね、全部回したいんですけどね。なかなかね、はい。これもね、スピードが速いです。はい、こんな感じでね、ラバーストラップの方を紹介させていただきました。またね、私の動画の内容がいいと思ってくださる方、ぜひチャンネル登録と、コメントの方ね、よろしくお願いいたします。